小花駅は荒川の栃木の自然百選に選ばれた河岸段丘上にあり、駅の東側には自然豊かな猿久保田んぼ公園があります。ここ、小花地区は、河川地形の河岸段丘や潜入蛇行が発達している地域です。荒川の流れが、S 字を連ねたように蛇行しており、極流の外側の川岸が浸食されることによって、下床から高さ約15メートルの崖が続く外旋が形成されています。